皆様、明けましておめでとうございます。本年もどうぞよろしくお願いいたします。新年最初の今日は、大メリのロの音から大寒のレの音までの32音、7つの楓も含めれば39音の尺八運指を吹き方も含めて徹底解説します。いつも尺八ウッチーチャンネルで字幕の下段に載せている運指の名称表記とリンクしていますので、これをマスターすればウッチーチャンネルのすべての曲が吹けるようになります。永久保存版ですので、チャンネル登録していただいて、いつでも見返せるようにしておいてください。それでは、大メリのロの音から大寒のレの音までの32音、徹底解説、いってみましょう。どうぞ。はじめにお断りしておきますが、運指の名称表記については、ほぼ登山流の表記と同じですが、深く大きくメリ吹きする大メリの音は文字を小さくしています。そして、浅く少しメリ吹きする半音メリの音は、左にカタカナの目と書いて、右に縦長の例えばツ、レ、チ、ハ、ヒ、縦長のカタカナの音で組み合わせて掲載しています。最初にウッチーチャンネルを見られた方は、半音メリの音の表記に違和感を感じられる方も多いかと思いますが、ご容赦ください。尺八の音程はメリ吹き、仮吹きによって自由に調節できるので、運指にこだわる必要はありません。曲の性質によって自由に使い分けてください。ただ、常にチューナーを見ながら音程を確認する必要はあると思います。運指法ですけど、尺八は5つの穴があります。下から1項、2項、3項、4項、そして裏に5項があります。5つの穴しかないのに32もの音程が出せるのが尺八のすごいところです。押さえる指は右利きの人で1項が右手の薬指、2項が右手の人差し指、中指は何も穴がないんで支えで置いておいてください。3項が左手の薬指、4項が左手の人差し指、中指は支えで添えておいてください。で、5項、裏の穴は左手の親指を使います。1、2、3、4、5となります。それでは、大メリのロの音から進めていきます。まず、オツの大メリのロの音。いきなりなんですけど、この音が一番難しいです。五線譜上の音程は C です。全部塞いだ状態、1、2、3、4、5項、全部塞いだ状態から大きく深くメリ吹きし、さらにメリます。メリのダブル、20メリです。
どうしても20メリ深くめった上にさらにめるので、小さい音にはなってしまいますが、これは仕方がありません。次が2番目、オツの半音メリのロの音。五線譜上の音程は C のシャープ、もしくは D のフラットです。全部塞いだ状態から大きく深くメリ吹きします。この音だけは半音メリと言ってはいますけど、少しのメリではなく大きく深くメリ吹きします。その理由は、この音は指の調節がなく、メリだけで半音下げなければいけないからです。最初の大メリのロの音は2段メリでしたけど、こちらの半音メリのロの音は1段メリなんで、最初に出てきた大メリのロの音よりは見やすいです。ですが、大きく深くしっかりめって、音程を高くならないようにしてください。3番目が、オツのロの音です。五線譜上の音程は D の音になります。尺八の基準になる音です。全部塞いだ状態、1、2、3、4、5、全部塞いで吹きます。4番目が、オツの大メリのツの音です。五線譜上の音程は D のシャープ、もしくは E のフラットです。全部塞いだ状態から1項を少し開けて、よじって少し開けて、大きく深くメリ吹きします。この音も一番最初に出てきた大メリの20メリのロの音に次いで難しい音となります。音程が高くならないように1項を少しというかもう本当にわずかに開けて深くめって吹いていくというところがポイントだと思います。5番目はオツの半音メリのツの音。五線譜上の音程は E の音になります。全部塞いだ状態から1項を半分開けて少しメリ吹きします。すべての半音メリに共通することなんですけど、穴を半分開けて少しメリますというふうに説明はするんですが、穴の開け方とメリの程度を調整することによって自由な組み合わせができます。例えば、1項半音メリのツの音であれば、1項を半分以上開ければメリを大きくして吹く。1項を半分以下に開ければメリは少なくて済みます。1項を少しだけ開ければ極端に言えばメリはしなくてもいいということも言えると思います。穴の開け具合とメリの大小を調整して E の音を出してください。いずれにしてもチューナーで確認しながら調整していく必要はあります。ですので、すべての半音メリの場合、穴を半分開けて
少しメリ吹きするというのを基準として皆様のやりやすいように穴とメリを自由に調整していただいて OK です。もう一点、メリも月メリといって竹を顎に押し付けることによってメリの効果と同じにする技法もありますので、それも合わせて併用するのも OK です。それでは6番目の音、おつのつの音、F の音になります。1項を開けて、2、3、4、5を閉じて吹きます。基本音階、ロツレチハ音階の代表音になります。7番目、おつの半音メリのレの音。F のシャープ、もしくは G のフラットです。1項を開けて、2項を半分開けて、3、4、5は閉じて吹きます。8番目は、おつのレの音です。G の音です。1項2項開けて、3、4、5を閉じて吹きます。基本音階、ロツレチハ音階の柱となる音になります。9番目の音は、おつの半音メリのチの音です。G のシャープ、もしくは A のフラットの音です。1、2を開けて、3項を半分開けて、4項、5項は閉じて少しメリ吹きします。このおつの半音メリの地と同じ音程の別の手法で、おつのうの音があります。全部閉じた状態から3項だけを開けて、1、2閉じて、4、5を閉じて、3項だけ開けて、そして少しメリ吹きします。先ほどの半音メリのチの音。この音とうの音、3項だけ開けて、一緒の音程になります。10番目がおつのちの音、A の音になります。1、2、3開けて、4、5を閉じて吹きます。基本音階、ロツレチハ音階の柱となる音になります。11番目、おつの大メリのハの音。A のシャープです。1、2を閉じて、3開けて、4項を少しよじって開けて、5は閉じます。そして大きく深くメリ吹きします。この音程にするのにもう一つの方法。おつのちの音。先ほどの1、2、3開けて4、5を閉じて吹くち。
この音を仮吹きすることによって同じ音が出ます。左のエッジのコーナーに当てて吹き上げるような形で吹くのがいいと思います。こちらが陰の音に対して地の仮吹き、陽の音になると思います。12番目、オツの半音メリのハの音、C のフラットの音です。1、2を閉じて3開けて、4を半分開けて5は閉じて少しメリ吹きします。13番目、オツのハの音、C の音です。1、2閉じて3、4開けて5閉じて吹きます。基本音階、ロツレチハ音階の柱となる音になります。14番目、オツの半音メリのヒの音、C のシャープ、あるいは D のフラットです。1、2閉じて3、4開けて、5項を半分開けて、右半分開けて、少しメリ吹きします。音程が同じ音で別の手でリの音があります。1開けて、2、3閉じて、4、5開けて、少しメリ吹きします。さらにもう一つの手として、管の半音メリのロの音があります。古典本曲で使われることがあります。非常にボリューム的には低い音になってしまいますが、仕方がないと思います。15番目、管のロの音、D の音です。全部閉じた状態、1、2、3、4、5、全部閉じて、ここからは管の音になります。管の音は、オツの音よりも腹圧を上げて、唇と唇の間を細くして、流速を上げて吹くことによって管の音にしていきます。同じ音程で別の手としては、オツのヒの音。1、2閉じて、3、4、5は開けて吹きます。管のロの音のよりも同じ音程だけど開放的な音色になります。16番目、管の大メリのツの音、D のシャープ。全部閉じた状態から1項を少しわずかに開けて大きく深くメリ吹きします。
17番目、漢の半音メリのつの音、いの音になります。全部閉じた状態から1項を半分開けて少しメリ吹きします。18番目、漢のつの音。1項開けて2、3、4、5を閉じて吹きます。19番目、漢の半音メリのレの音です。F のシャープの音になります。1項開けて、2項を半分開けて、3、4、5は閉じて少しメリ吹きします。20番目、漢のレの音、G の音です。1項2項開けて、3、4、5は閉じて吹きます。21番目、漢の半音メリのチの音、G のシャープの音です。1、2開けて、3項を半分開けて、4、5を閉じて少しメリ吹きします。22番目、漢のチの音、A の音になります。1、2、3開けて、4と5を閉じて吹きます。23番目、漢の大メリのハの音、A のシャープの音です。1、2閉じて、3開けて、4を少しわずかに開けて、5を閉じて大きく深くメリ吹きします。同じ音程で別の手で、井桁のい、1、2閉じて、3開けて、4、5閉じて大きく仮吹き。左のエッジのコーナーに向けて息を、上に吹きかけるような形です。これと先ほどの陰と陽になると思います。24番目、漢の半音メリのハの音、C のフラットの音です。1、2閉じて3開けて、4を半分開けて、5は閉じて少しメリ吹きします。25番目、漢のハの音、C の音です。1、2閉じて、3、4開けて、5は閉じて吹きます。26番目、
寒の半音メリのひの音。C のシャープの音です。1、2閉じて、3、4開けて、5項を半分、右半分開けて、少しメリ吹きします。27番目、大寒のピの音、D の音になります。全部閉じた状態から5項を少しわずかに開けて大きく深くメリ吹きします。同じ音程で別の手、寒のひの音、1、2閉じて3、4、5を開けて吹きます。おつのひと同じで開放的な音色になります。曲によって使い分けてみてください。28番目、大寒のたの音。いの音になります。寒の大めりのつの1オクターブ高い音になります。1は閉じて、2開けて、3、4閉じて、5項は開けて、大きく仮吹きします。こちらの音は、寒の大めりのつの1オクターブ高い音になります。寒の大めりのつの音が、これに対して1オクターブ高い音が大寒のた。29番目、大寒のしの音。いの音です。寒の半音メリのつの1オクターブ高い音になります。1、2、3開けて、4は閉じて、5を開けて、少し仮吹きします。こちらの1オクターブ低い音が寒の半音メリのつの音です。30番目、大寒のつの音、F の音になります。寒のつの1オクターブ高い音です。1を開けて、2、3、4、5を閉じて、寒尻を太ももでかざして少し仮吹きします。太ももでかざすということが、こちらの寒尻の穴を太ももでかざすことによって、音程を低くして、寒のつの1オクターブ高い音を醸し出します。寒のつ。大寒のつ。このように寒尻を太ももでかざして大寒のつを出すやり方は、5項尺八、5つ穴が開いている尺八だけのことで、6つ穴が開いてたり、7個穴が開いている6項尺八、7項尺八で大寒のつを出すときは、そのようなことをする必要はありません。
31番目、大管の半音メリのレの音。F のシャープの音になります。管の半音メリのレの1オクターブ高い音になります。1開け、2、3、4、5閉じて、少し仮吹きで吹きます。管の半音メリのレの音。この音の1オクターブ高い音がそれで先ほどの大管のツの音はこの今の大管の半音メリのレの音を太ももでかざしたら半音下がって大管のツの音になります。はい、太ももでこちらの感じをかざすことによって半音下がった音になるということです。いよいよ最後の音、32番目の音、大管のレの音です。管のレの音の1オクターブ高い音になります。1、2を開けて、3、4、5を閉じて少し仮吹きします。管のレの音。大管のレの音。大管の音の出し方は、腹圧をさらに管の時よりも上げて、唇と唇の間をさらに細くして、さらに流速を上げるということで、これはかなり時間がかかるとは思いますが、頑張って練習してみてください。以上、大メリのロの音から大管のレの音まで32の音についてご説明してまいりました。冒頭でもお伝えした通り、メリの程度、仮の程度によって自由に音程を調整できたりします。それが尺八のいいところ、素晴らしいところであります。あくまでも今回のご説明、参考程度にしていただければと思います。次回からはまたいろんな曲を楽しく吹いていきたいと思いますので、この1年よろしくお願いいたします。それではまたお会いしましょう。バイバイ。